一人だよ明日は。ちょっとお腹すいた。お腹すいた。ちょっと待って。ようわからんわ。カラオケ代っていくらだったの？ドライマーでやったら家来てもらって送り迎えてなぜか全額払うの？まあね、カラオケ5000円ぐらいかな。普通に赤字だよ今日。赤字。まあギターば食べちゃおうかな。そうめんって何カロリーなんだろう。そうめんって何カロリー。まあね、でも私、毎回言われるよ、なんか知らんけど出せって。そうめん食べます。お腹減ったから配信外で食べようかなって思ったけどさ、一応ねナイスやってるからやらないとね。あ、ティーキありがとう。これ大葉とネギとみょうがの漬け汁。食べよう。面白かったと思うけどな。なんでそんなみんなつまんないけど。大手の誠司さんがつまんないって言うから同調すんのかな。やっぱ大手の人に同調すんのかな。そういうとこあるよね。でもリスナーさんってさ、そういうとこあるよ。確かにみたいな、よいしょ、あるよ、ある、本当にある。通りすがり様ありがとう。いや疲れたな私さ、昨日も一昨日も寝てないんよね。寝てないからさ、寝ようかな思ったけど、寝てないんやけど。男にも料理作らないですもん。え、それは私作るの好きだからいいんだよ。あ、ココナありがとう。え、前作るの好きだから作ってもらいたくない。美味しいって言ってくれるの嬉しい。食べて無言なやつとか嫌だよ。美味しいとか何も言わないって黙って食べてるやつやでも嬉しかったんだけど、美味しいって言った。できちゃー、できちゃー。
今日はもう簡単なご飯、簡単なご飯今日は。これ作ってたやつ、お腹減った。いただきます。ゆず入れるの忘れた。うまい。おいしい。ゆず。生姜。なんか今日久々にリア友とのあの長時間配信会で話してた。ありがとう。右下のやつもお願いします。あ、わさびね、うん、わさび。うん、忍法さん寝たんじゃない。いつも夕方に寝るんでしょ。夜更かししちゃったんじゃない今日は。ね。夜更かし。やば。ね、みんな、ね、ちょっと聞いて。日付変わって、明日まゆ、誕生日です。日付変わって誕生日です。32歳になる。早すぎる。プラス、ナイス、半分到達した。折り返し来た、折り返し地点。うん、あ、おいしい。折り返し地点来たわ、やっと。うまい。早いですね、もう32歳か。折り返し地点半分まで来た。ナイス。毎日大変だもん、こうやって。私1日4時間しかやらないのね、基本乾燥1回。長時間って大変やから、体力ないから。迷う。メガホンは14日にお願いします。よろしくお願いします。みょうがと大葉がうまい。みょうがと大葉が最強だな。忍法の人楽しかったですか。初めて忍法さんと会って、あの、びっくりした。細くて痩せててさ、痩せすぎててさ、ちょ心配になるぐらいガリガリでさ、うん、びっくりしたよ。うん、忍法さん多分寝てると思うよ。別にあの連絡も来てないし。みゆありがとう。え、何が楽しかった？みんな的には。忍法さん、私なんか普通に楽しかったなって思ったから、また遊びたいなって思ったんだけど。ね、手つないだところ、帰りの時。忍法さんと手つないじゃった。忍法さんと。でも本当に何も持ってなかったよ、そのゴムとかね。
嘘ハトやんけって。うん。うん。忍法リスナーさんも。だから忍法さんとコラボできたのは私にとってもすごいでかいんだよね。だって絶対にあの私のこと知らないじゃん、忍法さんのリスナーさんって。ふわっちのコラボよりもさ、ニコ生とかツイキャスとかの人が前のことを知ってもらえるしね。意外と積極的なんだよね、忍法さんって。意外と、あとなんか隣で見てて思ったけど、忍法さんって頭長くない。なんかさ、こうやって横向いた時にさ、ここがさ、なんかすごい長いんだけど、あれなんで？あ、エイリアンみたいな。なんでなの？なんかあれはなんか髪型なのかな。横から見るとすごいエイリアンみたいなんだよね。知らない、みんな知らないか、横から見たことないか。でこのスープっていうかこのつゆめっちゃ美味しいんだけど、腹減ってきた食べながら。うまい。いや、これに昆布つゆにあのネギと大葉とみょうが の薬味だれ冷蔵庫に作ってたのを入れたらめっちゃ美味しくなっちゃった。うん、あのみょうがとネギと大葉のやつはポン酢とちょっとお酢と、あ、ちょっと簡単酢とレモン汁を混ぜたやつね、ごま油と。それを配合したらめっちゃ美味しくなった。ありがとう、無料アイテムとナイス。いやー、昨日1500ナイスいったの、めっちゃ助かります。楽になります、なんかメンタル的に。うん、楽になる。まだ頑張んなきゃいけないけどさ。いや、忍法さんがすごいんでしょ。人気だよね。だってさ、なんかツイッターとかでもさ、まゆと忍法さんのなんかみんなが書いてたよ。ニコ生の人かな。ねえ、だからなんかつまんないかったってすごい来てびっくりしてる。だって数字とかってさ、数字に嘘はつかないわけじゃん。ナイスの数字とかさ、なんでっていう。前と忍法の海水浴暑くて無理じゃない？暑くて忍法さんは出れないと思う。明日はね、そんなに暑くないから行くなら明日だなって思って。うん、行くならね、明日はまた三田さんと車で行ってくる。ありがとう、無理アイテムありがとう。うん、あ、延長しなきゃ。このさ、フワマイルってさ、なんかアイテムみたいな表記なのやめてほしくない？
フアマイル分かんなくなっちゃう、なんでマネージャーつけてんの、車持ってないから。そう、じゃ遠出の時とかは雇って、近場のとこ時はタクシー乗ろうかな。やば、お腹減っちゃった、デブになっちゃう、生理前かな、うん、次のデート行く、小町くん、小姫小町くんとか怖くて恐れ多いんだけど、うん、じゃあ小町くんとか優しいしね、優しくしてくれるけどさ、なんか怖いよね。しかも閲覧多いじゃん、小町くんってさ。だからなんか怖いよね、数が多すぎちゃって。うん、アイテム来た？わかりづらいわ。あ、Mちゃんありがとう。Mちゃん、これほんとわかりづらい、わかりづらいわ、ほんとに。 Mちゃん、ナイス。 Mちゃん、うん、え、山ちゃんってガチ恋多いの？何回かコラボしたけど全然荒れなかったよ。わかりづらい、ごめんね。え、どうしよう、足りないんだけど。足りないんやけど、ね、太るね、明日水着だしな、うん、そうだね、やめとこう。ありがとうね、みんな、トマトありがとう。2束食べたんだけどね、まあ何はともあれ今日は成功でしたね。またニーボーさん会うかも。うん、マックチャレンジって何？マックチャレンジって、そうそうそうなんだよ、お腹いっぱいになんないんだよね、だから太んのかな、そうめんって。そうなんだよね。だからなんかさ、ほんとこれマジで話めちゃくちゃ変わるんだけどさ、私の友達が兄弟でさ、片方がすごい毒兄弟、ガチキチ兄弟でさ、で同い年、私と同い年の32歳で実家から家出なくて引きこもりで、でそんでお金は勝手に親のクレジット使っちゃったりとかでさ、絶対出ていかないの、その子がね。でその家って親が買ったお金だ、家だから、最終的にその兄弟と一緒にこうその家をさシェアしないといけないんだよ、シェア、その親が死んだらね。でもその友達はこの家を売って半分折半にしてってしたいんだけど、その子はその家から出たくないからって揉めててさ、それってどうなるんだろうね、将来その親が死んだら、うん、どうなるんだろう。それですごいなんか精神的に病んでてさ、え、裁判で勝ったとしても、だからその子を無理やり追い出すっていうかさ、こうやって無理やり追い出すことってできなくない？もしその子が勝っても、うん、でどうなるんだろうねって
なんか、その親の財産とかで兄弟がさ揉めるってすごいあるらしいね。うん、親に決めるとって遺言、その遺言書っていうのは絶対その通りにすることできんの？うん、お金分けるみたいにしてる人もいるよ。揉めてなかったけどな。なんか外役でさ、その子が本当に、あ、絶対なんだ。へー、じゃあそれちょっと教えてあげよう。教えてあげよう、それ。声ガラガラ。いや、なんか、ね、今日も昨日もね、全然寝れてなくって、ちょっと今弱ってんのかもしんない。あ、100ナイス！ありがとう。なるほどね。ありがとう、パチコメもありがとう。無料アイテムいっぱいありがとうね。みんな、これはね、あの明日あの誕生日プレゼントでケーキくれる方々、イベントアイテムで欲しい。倍が出やすいし、あのデイリー1位目指してるんで、よろしくお願いします。ね、明日メガホンと。お酒飲んでないよ。あの今日カラオケでも飲んでない。今日は飲まない。なんかちょっと疲れちゃった。疲れたから今日1500ナイス稼げてすごい助かったし、楽しかった。初めて忍法さんに会えて嬉しかったです。さくらちゃんとも話したし。忍法さんどうやってやってるんだろう。あのもう7回性行為してるらしいよ、さくらちゃんと。どうやってやるんだろうね。どうやってやってんの、それだけすごい気になったんだけど。2週間で7回したらしい、さくらと。すごいよね。そう、うちの勝利よりも全然賢かった、ソロプレイでもその会話ができんのかな、そういうエロい話できんのかな、でもすごいよね。うん、そっかそっか、セフレだもんね、そうだよねとか言って、さくら、私セフレだもんね、付き合ってないもんね、セフレだもんね、よいしょ。妄想で難しいよ、そんなの。あっさりバイ。いやでも多分絶対復縁するから、見てて。絶対復縁するから、あの二人。福井ちゃん、絶対復縁するよね。フワマイルとハイビスカスありがとう。ナイスもお願いします。妄想で生きるの、高校まで、いや私したことない、そう妄想とかでって、マジで結構むずいよね、結構。福ちゃん、あー、だんだんとなんか疲れてきたわ。だんだんとなんか話すことなくなってくるよね、長時間毎日続けてると。私今までなんかあった時のタイミングでいつも配信つけてたからさ、12時になったらやっぱつけないといけないしさ、話すことなくなってくるんだけど。配信者ってすごいな、ほんと。佐藤浩二長って人が前と結婚したいみたい。佐藤浩二長って配信者の人、
なんかね、匿名で投げてくれた。なんでだろう、話しかけないとネタないし。そうだね、佐藤浩二長って配信者の人、昨日知ったんだよ。昨日投げてくれて、イベント応援してくれて、そう、工場長か。福ちゃん、まゆちゃんがシャンプーするの、そう、まあ大体月に1回か月に2回で、今月どっかでちょっとトリミング したいな。今月か来月かしなくていいかな、トリミング。別に毛ないよね、しなくていいかな。どんぐらいの頻度でみんな飼ってる、トリミング、ペット飼ってる人たちって。しなくてよくない、この子まだ。ありがとう。月1、そうそう、自分でできるからさ、自分でできるからね、トイプーはね、そうだね、毎月しないといけないけど、犬種によってなんかな。じゃあそう、なんか柴田がさ、毎月してあげないとかわいそうとかさ、いやでも言われて、どうなんだろう、今月そろそろじゃあしないといけないのかなって思ったけど。なるほどね。好きと言いながら眉と眉間違えてし、名前と、あ、工場長ネタでしょ、ネタでしょ多分、信じません、男の言うことなんて信じない。忍法さんだってそうだよ、なんかみんなさ、なんか忍法さんの恋路を踏みにじってかわいそうとかいうコメントちらほらあったけど、あの忍法さんって、あの過去に、あの速攻寝返ったからね、日向さんに。日向の方が若いしいいわとか言って、そういうやつだよ忍法さんって。かわいそうもクソもないでしょ。シャンプー配信してあのするときあるよ、てか今月してたし、なんなら、いやなんか言われるんだよね、忍法さんかわいそうムーブがさ、なんで。いやでも私今月さ、何、3人もさデートしたらやばくない、なんか私今月3人もデートしたら本当に本当に男好きに見られちゃう。男好きだけど1ヶ月で3人もデートしたらさ、それってなんか周り的に私どう見られちゃうのね、いいのかな、いいと思う、泉いらっしゃい、まあ秋、そうか、太郎くんともね、お泊まり花火大会行ってさ、なんかやばくない私、大丈夫かな。いや別にやるとかじゃないけどさ、大丈夫そう私。まあね、男の人の方が楽だね、男気しかできないと思われてる、そうなっちゃうよね、そうなっちゃう。単純に今月はね、いろんなことしたいなって思ってるだけなんだけどさ、そう楽だね、私絶対に配信者に婚活とか絶対したくないから、絶対婚活したくないんだけど、配信者と絶対結婚したくないんだけど、リスナーさんと結婚したい、普通の仕事の全うした人と結婚したい。配信者とかだって
ギャンブルじゃん、なんかそのその時その時のさ人気商売でさ、来月には0円になるかもしれないんだよ。怖いよ、うん、今バブルだけどさ、この職業ってさ、うん、しかもギャンブラーが多いしね、配信者ね。私ギャンブラー嫌なんだよね、うん、私過去に元彼がギャンブラーでさ20万盗まれたことあって、そう嫌なんだよ、そっからトラウマなんだよね。帰ってこなかったしお金、逆切れされて、それで別れた、うん、ギャンブラーは嫌だ、嫌、うん、だね。配信者みんなギャンブラーだから、だから転職なんじゃない、そのイベントもちょっとギャンブルみたいなとこあるじゃん、だからギャンブル好きな人が多いんだと思う、うん、私も整形ギャンブル好きだし、男もないのかな。でも配信始めて本当に男運ないなっていうのが加速した。配信者がダメってことだよ、だからありがとうマイル、ありがとう。右下もお願いします、右下もお願いします。ハビスカスね、あっ、私イベント3位なんだ、イベント3位、キラさんね、ありがとう。テイク。ふく。あ、2個。あ、いっちゃん、ナイスいっちゃん。いっちゃん、ありがとう。相手は、だから私、リスナーさんと結婚するから、私と結婚してくれる人、ここにいる？結婚してくれる人、いませんか、ここに。自分がまともじゃないからまともな人がいいよね、だから結婚してくれる？ほら、あ、来るは刺激に慣れてしまう、普通の人は無理。 OK、 怒るよ、うん、うん、服なんかハニーと喧嘩してた今。明日は早く起きよう、いっぱい今日いっぱい寝よう。結婚しても配信、その人の職業、その人の収入によって続けるかもしんないけど、本当だったら子供できたら、あの仕事をしたらしんどいよね。子供できて配信してみんなに叩かれてさ、その育児のやり方とかさ、私一番言われるタイプだからさ、それを想像すると気がめいっちゃう。ワンちゃんでも言われるんだもん。ギャンブルやらない人いね。どうしたの F 君、そんな不服そうな顔して不服そうな顔してる、どうしたの、なんか怒ってる、どうしたんだ、うん、なんか言いたいことありそうな顔してるけど、なんや、うん、毎月どれぐらい自分が使いたいか、20万、ダメ、なんかね言いたいことあり、ありげな顔してる。マキは高齢出産になるから出産考えてるから、そう妊婦さんも言ってた、25歳から
あの子供が産みづらくなるみたいな。35までに子供を産めなかったらもう私は一生独身で生きていくって決める、うん、もう35過ぎて子供できても体力持たないでしょ、面倒見る。そしたらもう諦める、うん、諦めてペットを飼う、あのかわいそうな保護施設の子とか飼う。もうそう、明日で32歳ですよ、うん、福君はね4歳、うん、福君 4歳、うん、早いね本当に。ありがとう、けいちゃんもありがとう、うん、タクタクもありがとう。養子こそ審査すごい厳しい。あ、養子じゃなくてペットね。ペットね。あの捨てられたワンちゃんとかさ。うん。誕生日アイテムよりイベントアイテムの方が、なんでかっていうと、あのマンスリーポイントに入るじゃん。バイトが出たらさ。で、デイリー入りやすいじゃん。私のあの今年の2024年の目標はデイリー1になることだから、デイリー1を目指す。誕生日に一回もなったことない。そう、3年やってて一回もデイリー1を取ったことない。ちょっと取ってみたいんだよ。そうだからイベントアイテムであの誕生日お祝いしてくれたら嬉しい。そう嬉しい、うん、そうだからね、イベント出たんだ。無料アイテムももらえるしさ。ねえ福ちゃん、ねえ福ちゃん、ありがとう、うん、ありがとうございます。今月は忙しいぞ、今月は忙しいぞ。あ、そうだ、私さ、男芸ではないけど、シーツさんの合宿行ってもいいのかな、一泊だけ。シーツさん合宿、こんな忍法さんと絡んだりさ、太郎くんとかダメかな、うん、独身のままだったら一生それしかない。私言われた、あの三田さんに言われた、天職だと思いますって、見てて本当そう思いますって、うん、あのね、せいじさんには約束 したんだよ。せいじさん、せいまゆ大好き。こーら、一泊だけだったらいいって言われたけどね、一泊だけだったら合宿。なんかさっきせいさんの配信見てたんだけどさ、まゆは休むよねって言われたけど、私前と比べて本当女配信者は休むよねみたいな、うんうん、私本当成長したと思うんだけどな、うん、何そのための配信なんかできることやったらいいんだよそれ。でもなんかあのよしえさんのさYouTube がアップされてて、なんかまゆにまゆのなんか言ってるみたいなやつを見て、なんか不満そうだった。コラボばっかりやって私は一人でやってるみたいな。で、よしえさんだって毎日関慎吾さんとコラボしてるのにね。ね。何なんだろう。ありがとう、ハイビスカス。マイルもありがとう。ナイスもお願いします。何なんだろうね。うん。うん。先月はデコネのこと言ってた。あ、そうそう、私がデコネとコラボしてたのやつね。それはなんかね、私も
あの鳩来てたけど、うん、まあでもナイスのためっていうか、ナイスのために嫌なやつとはコラボはしないよ。やっぱ自分がしたい人とかコラボするけど、うん、これで頑張るきっかけでいろんな人と関わることができるからね。本当だし、普段家から出ないからさ、うん、ありがミニオンもありがとうな、ミニオン、うん、いろんな人にマイス回して、まあ吉江さんもそうだよ、ゼロワンとかさ、あと無限さんとかね、そうだよ、あリーちゃんありがとう、押してあげてとかね、いいよねそれ、結構でかいよね、大手の配信者さんがさ押してあげてって言われたらめちゃくちゃ増えるからね。それ私もいいなって思ってたし、あこれ充電、あれマイコスだ、ふう、明日大丈夫かな、ふわっち水ビキニ配信、あれなんでだろう、マイコスの充電がないんですけど、明日結構派手なビキニ来ますよ、うん、そう、私が巨乳っていうことを明日バレちゃうと思う、明日バレると思う、あ胸あるんだって、持ってないんだって、ティーキーナイスありがとう、よろしくお願いします。何ナイス行くかな、何ナイスで水着披露するって何ナイスまで行くと思う、明日はねお台場かな、お台場、どんだけ稼げるかな、そこで、何ナイス、3000ナイス、ハビスカスありがとう、みんなも赤文字で終わるね、赤文字で今日は何ナイスにしようかな、もう明日のテロップに決めるから、それ5000ナイスで発表、いやリアルなこと教えて、ガチリアルなこと教えてよ、ガチリアルな、で今日の目標は、まあ、1000ナイスだね、1000ナイス目標、1000ナイス、ありがとう、あーマリーありがとう、マリー300は弱すぎ、それはもう舐めてる、私のこと舐めてる、それ脱がなくても300いくし、ありがとう、リアルなところ、リアル700で、じゃあリアル700、これリアルじゃない、リア700で公開にしようかな、うん、で700リアルだと思うよ、1000いく、うん、1000いく、マジ、えテロップにしちゃうよ、1000いっちゃう、分かった、1000いこうじゃん、夢はでっかく、そうだよね、体のことだから安売りしちゃダメだよね、うん、分かった、だって初めてだもん、ほぼ初めて見せるんじゃないかな、夢はでっかくいきましょう、分かった、まあ、ちなみに夕方ですね、夕方、うん、
あの日暮れてるんだよ、もう始めるときは。あれやべ、電気充電しとかないとな。充電しとこ。いや、キャリーちゃんのあれはビキニじゃない、あれはなんかスポーツウェアみたいな。ビキニも初めて。そう、スポーツ的な。あれビキニと言えないよね。私服っていうかさ、うん、ありがとうハイビスカス、ありがとう。内蔵して、最後にみんな無料アイテムと、うん、いやー、お腹がちょっと厳しいんだよね。乗せてないよ、普通で。でも今食べたからね、食べなければなんとかなんのかな。そうだね。いや、くびれたくびれた。全然やってよかったよ。もう二度とやんないけど。一番しんどかったからダウンタイム、もう二度とやんないけど。ありがとうみんな、無料アイテムありがとう、うん、M もありがとう、うん、傷跡はどこだと思う？傷跡、いや、あるよ、あるはず、ありますね。あとこことここと、なんとへその中から、ちょっとグロいけどさ、別にへその中わかんない。こことこことここです、傷は。グロいよね、怖いよね。妊婦よかった。妊婦さん明日からふわちやるんじゃない、もしかしたら。帰ってくるかもよ、妊婦さんね。へその形何も変わってないけど硬いし、あの 100% 感覚戻ってない。今戻ってないですね。ハイビスカスありがとう、ありがとう。ね、今ってさ、忍法さんから来てくれてる人結構いるのかな。忍法さんから来てくれてる人のしてみてほしい。忍法から来たよって。いるかな。一人だけ二人、いや三人だけ。マジ、もっとわーってなること思ったんだけど。マジかよ。じゃあほとんどこれマユリスってこと。せちがらいですね、ほんと。せちがらい。じゃあ私はあの手応えなかったってことなんだ、今日手応えなかったんだ今日。4人ありがとうございます。うん、あの今日はもう1時間で終わって、明日あの海配信するから。あの2日寝てなかったからね、なんか追い込まれてて。ほらイベントとさ、第1回のナイス1回忌が重なってたからさ、なんか寝れなくってさ、今日ぐっすり寝る。で明日に挑みます。また明日から頑張るか。監視枠やからな。あー、見てるんだ、匿名さんも。
へえ、みんな押しといて最後に右下ナイス拍手ボタン。あの明日1000からあの水着なんで、あの早く披露することができるんでよろしくお願いします。うん、よろしくお願いします。あ、お疲れ様です。せじさんの今終わったんだ、私も終わるんですけど、ちょ最後に押しといてください。お疲れ様です。最後によろしくお願いします。終わりますから。私151ナイス。あ、じゃあ三田さんとお台場行ってくるね。ゆっくり寝ます。今日はおつまゆです。あの忍法さんのねリスナーさんもまた忍法さんと遊ぶと思うから、またね、みんなおやすみ。アンダーバーもおやすみ。母ちゃんもいたんだ。銀太郎さんもね。みんなまた明日。じゃあねー。